美味しそうだな。暴れる君が書いたんだ。可愛らしいお花だな。あの奥ですかね。あの奥が高塚山だと思います。山頂は見えてないのかな。216m ですから、高さだと100ちょっとぐらいに見えますよね。まだまだあの奥の方だと思うんですね。あれ？あそこがなんかそれっぽいですね。いや、なんかでも気持ちいいです。歩きやすくて。たまにもぐらさんが穴開けてありますけど、あの奥っぽいですよ。あの奥じゃないかな。この道で良さそうです。多分問題はないと思います。ここがなんかね、道になってるように見えるんですけども、あ、当たりでしたかね。当たりました。あ、よかった。これじゃないかな。小学校がありますもん、そこにね。おお、だいぶ見えてきましたね、綺麗に。こんな感じかな。おお、いい感じだな。いやー、青空がいい感じ。ここも右です。
ね、頂上まで880メートル。ありました。高塚山登山口、お墓からね、入山ということになりますかね。よいしょ。いやー、なかなか険しいですね。思った以上になかなか傾斜がきついです。いやー、なかなか 880m という割にはね、結構実際上がってみるときついですよ。本当に 800m かなと思っちゃう。少し眺望が開けましたね。あ、休憩所があるわ。さすがに。海が見えますね、この辺りはもう。いやー、ちょっとね、まだ木が影になっちゃって。おお、すごいな、ジャングル感が。ここにもあるんだ、名前わかんないんですけどね。これなんて花なんだ。ああ、だいぶ木がやられてるんだな。谷底にね、だいぶ木が落ちてますね。ここ眺めいいですね。ああ、チクラの集落がね、見えます。あれおそらく集落ですね、先ほど歩いてきた。へえ。まだ山頂まで 0.5 キロ25分。結構ありますね。うわ、すごい渋い鳥居だな。すごい。伊勢、これ伊勢神宮に参拝した記念碑でしょうかね。伊勢って書いてありますもんね。参拝記念碑って。大正だ。渋い石段ですね。ああ、なんか歴史を感じるわ。すごいな。ああ、だいぶ眺望がいいですね、ここは。こっち側も太平洋がね、綺麗に。よいしょ。あれ、風神様とこちら雷神様。すごい、こんなになってんだ。じゃあ神様のところに。おそらくここはお寺じゃなくて神様の方だと思いますので、
こんにちは。よろしくお願いします。ちょっとやっぱ台風の被害があったのかなっていう感じもするけど、倒木がねやっぱありますもんね。よいしょ、こっちでしょうね。まさかまさかね。こっちの方が高いわけだから。はい、高塚山の山頂になります。お疲れ様でした。残念、眺望はない。あ、あるか。おお、少し眺望がありますね。こっちはどこだ。あれがノコギリ山じゃないでしょうかね。またいい加減なこと言うからな、いつもな。東京湾ですね、あれ。そうだそうだ。まあこの辺細くなってますからね、半島の先っぽの方なんでね。へえ。こんな感じなんですよね。なるほど、鴨川のつい、あれ鴨川だな。あの高層マンションみたいなのあるところがね、鴨川ですね、おそらく。いや、鴨川もっと向こう、もう一つ向こうか。あー、なるほどね。ギリだけど眺望があるんだ。美味しそうだな。Yeah.